日本に対して嫌がらせの限りを尽くしている国のトップをですね、なんで天皇陛下のお客さんとして招待する必要があるんですか、あんなやつを。本当にそこに東トルキスタンに独立をという素晴らしいですね。これは中国側が侵略をして新疆ウイグル自治区と呼んでいるところですが、東トルキスタン、チベット、南モンゴル、満州、満州国の亡命政権がアメリカにあります。満州も独立させたいですね。から香港も独立をさせたい、と思います。一つ中国を民主国家とするためには、まず侵略を働いて占領しているところを独立させなければなりません。ウイグル、チベット、南モンゴルにおいても人権弾圧を続けております。国民総制反対、国民総決起大会では行進です。習近平の国民来日に反対する。習近平の国民来日を許さない。安倍総理に擁護する。習近平国民来日延期ではなく中止にしろ。習近平国民来日延期ではなく中止にしろ。国民総制反対、国民総決起大会では行進です。チベット、習近平の国民来日に反対する。習近平の国民来日を許さない。安倍さん